ブエナスタルデスアミゴス、どうも PJLL のパハロンです。はい、もう今日はね、皆さんにもね、皆さんにもっていうか、まあ、僕はね非常に嬉しい、お知らせでございます。まあ、なんとですね、いつもナノレスラーでお世話になっております、CWP さんがこの度オリジナルマスク、オリジナルプロレスマスク、こちらの方が完成いたしました。おめでとうございます。はい。でね、まあ、これから紹介するんですけど、まあ、見ました。いやーね、なんかシンプルでね、やっぱシンプルなのはいいよね。やっぱね、こうごちゃごちゃしていろんなカラーリングがあるっていう、なんか、その、っていうのも、まあ、全然いいんだけど、シンプルっていうのはね、なんか、やっぱね、シンプルっていうのは潔いというかっこよさだよね。うん。だシンプルっていうのはやっぱね、わびさびだよね。適当に何でも僕、組み込んでいくけど、いや、これはね、だからシンプルであるというのは、とても大事なことなのかな、というね、感じがします。でも難しいんですよ。シンプルでいて、その存在感を示すっていうのは、とても難しいことでございまして。だからまあ皆さんもね、ちょっと心がけてみていただくと、意外と難しいんだなと、シンプルであることの難しさをね、感じ取っていただけるというふうに思いますけど。ただまあ CWP さんのやつは本当シンプルで、非常にかっこよい、うん、っていう形ですね。まあおそらくなんですけど、これはまあ僕がマスク作った経験からもですね、わかるんですけど、まあ、1枚作るじゃないですかね、自分のオリジナルプロレスマスクをこう1枚作るじゃないですか、確実に2枚目が欲しくなるっていうですね。これ魔のトラップなんですよ。うん。だから僕普段ね、作らないはね、ともかくとして、まあマスクの、オリジナルマスクのデザインはしたらいいじゃんっていう話はしてますけど、まあこれね、作ったらね、トラップなの。うん。2枚目絶対欲しくなるから。うん。で、2枚目欲しくなったら、作ったら、もう3枚目が欲しくなるから。どっかでね、区切りがつかないとね、このマスクを、まあね、一回作っちゃうとね、まあ、二枚目は欲しいっしょね。まあでも、CWP さんはね、ご家庭があるし、ね、まああれなんで、ご家族のね、多少のね、許可みたいなのがいるかもしれないですけどね、マスクばっかり作ってみたいなことね、言われますからね、これ。まあ僕みたいに、ね、一人だとね、あんな風にマスクね、あそこにありますけど、マスクこう作ったってね、別に何も言われませんけど、まあそんなマスクをね、まあ皆さん前振りがねちょっと長くなりましたけど、まあ、マスクをまあどんな風な過程でこう作られていったのかというのをですね、久々にですね、まあピョンスケくんがきっと内藤ぴょんすけくんが久々にきっとですね、語ってくれると思いますので、はい。まあ、皆さんね、こちらの内藤ぴょんすけくんの、まあ、ナレーションとともに、見ていただくといいのかなという感じがしております。こう、どんな風に、まず、マスクのデザインをしたかというのと、で、それをこう、今回ね、ムスコットさんにやっぱ発注してるんですけど、ムスコットさんに発注して、どういう流れで作って出来上がったかみたいなのをね、まあ、簡単にストーリー仕立てでご紹介したいなというふうに思いますので。で、あと実際に、CWP さんが被ってらっしゃる、マスク姿もね、出てきますんで、はい。ご期待いただければというところでございます。それでは、CWP のオリジナルマスク、制作物語どうぞ。ブエナスタルです。俺だぜ、内藤ぴょんすけだぜ。みんな久しぶりだな。今日はマスク作りのナレーションしていくぜ。
まずは CWP さんはこうやって紙にデザインを書いて、特徴も文字で記して、そして CWP さんに送ったみたいです。 CWP というマークを目の部分のパーツで表現する、そしてレゴブロックをイメージした白黒シルバー黒のようなチェックが、それで作ってほしいとお願いした。そうすると、こんな感じでどうですかということで、ムスコットさんからの CG の絵が届く。これを見て、理想通りであれば、そのまま作ってもらうように注文する。という形になっている。なので、最初のデザインが非常に肝心。それに、どんな仕上げにしたいかを文字で記すことも、とっても大事だ。しばらくするとムスコットさんから最終完成前の写真が送られてくる状態だ。これで問題なければゴーサインを出して実際にあとは作ってもらうだけ。家に届くのを待つだけという形になるのだが、その前にムスコットさんから完成画像が写真で届く。もうこの写真が届いただけで、どんなマスクが実際家に届くのか、ワクワク、ドキドキしてしまうんだよ。それがマスク作りの楽しみってやつだよ。そして実際に家に届いたら、あとは装着するだけだ。どうだ、理想通りのマスクに仕上がってるじゃないか。CWP というマークも非常にシンプルだが再現されている。そして今回はメガネ穴を作って、マスクの上からメガネができる。そういう仕様になっているんだ。とても素晴らしいマスクに仕上がったね。ご覧の通り、娘ちゃんも大満足のマスクになっている。まあきっとこれでまた新しいマスクが作りたくなったことでしょう。まあそしてマスク姿で仕事もしたくなったことでしょう。果たして CWP さんがこの姿のまま仕事をしたのかしなかったのか、その答えはもちろん、トランキーロー。あっせんなよ。ということで、マスク作りのナレーション撮ってみたけど、みんなどんな感じだったかな？みんなもマスク作りたくなったんじゃないかな？そんな時はまず、デザインから始めるのがいいことだよ。まあ、こんな期間だからさ、オリジナルデザインのマスクでもして、楽しんでみてよ。アディオス。はい、ということで見ていただきましたけどね、いかがでしたでしょうか。まあね、シンプルでかっこよかったですよね。はい、まあぴょんすけくんもしっかりナレーションしていただきましてありがとうございます。ありがとうね、ぴょんすけね。うん、まあということでね、こういった形でマスクがね、注文して作ることができるんですよね。まあ1枚目の紙見ていただいたと思いますけど、普通の紙に書いて写真で送ってるだけですからね。スマホで写真撮ってメールで送ったんでしょ、きっとね。うん、それするだけですから。まあそれするだけであんなしっかりしたマスクが出来上がるっていうね。まあ、しかも今回メガネをね、かけられるようになってるマスクっていうね、新しい境地に行ってますよね。いやー、素晴らしいな、ということでございます。娘ちゃんもね、娘ちゃんもね、実はね、CWP さんの YouTube チャンネルあるんですけど、そこでね、東京女子の、ナノレスラーを使ってですね、トーナメントとかね、やってるんですけど、娘ちゃんがね、こう、いろいろ喋りながらね、やるんですよ。喋りがね、
結構うまいんですよね。だからね、将来ね、もしかしたらあの娘ちゃん YouTuber になるんじゃないかっつってね。ねえ、まあ、感じもせんでもないですけど、はい。まあ、あの、でもいいですよね。まあ、娘さんもあのマスクかぶって喜んで、喜んじゃうぐらい、ね、あの、マスクが受け入れられているっていう環境ですから、まあ、非常にね、いいなと思うし、まあ、僕が冒頭で僕も嬉しいって言ったのは、やっぱりこのマスクね、作れるよって、こんな風にしたらマスク作れるよっていう風に、おすすめの動画撮ったりとかして、あげたりとかしてたんだけど、まあ、実際にやっぱそれを見て、実際にこうやって作ってくれる方がいて、作る方がいて、で、それをちゃんとね、教えてくれるって、こんな風に作りましたっつって教えてくれてるっていうのはね、非常に嬉しくて。だから僕もなんか動画作ってよかったなっていう風にも思うし、はい、なんかだから僕も嬉しいっていうね、ことだったんですよ。僕もね、ちょっと考えてるのは、もう最近そのキャンプとか、キャンプを行く準備のための動画とかいろいろ撮ってるんですけど、ね、パーロの車窓からでいろいろ見てる、皆さん見てらっしゃると思いますけど、そこをね、考えて、その帽子とか、ニットキャップを被ることを前提とした、マスクを、なんか作りたいなーっていう風に思ってるんですよ。だからずっとね、その構想はあるんだけど、まだそのデザインとかがちょっと具現化してないので、まあ何もしてないですけど、まあここの部分ですよね。このメインパーツの部分のちょっとこう残しつつ、それ以外は全部削ぎ落として、こうなんとかできるんじゃないかなとかね、ちょっと考えたりはしてますけど。まあまたそういったのもね、デザインが固まったりしてきたりすればね、まあ、皆さんにまたご報告したいなというふうに思いますので。はい。まあ、まあ何度も言いますけどね、皆さん、何度も言いますけど、このね、やっぱこう、景色が変わらず、自粛期間でずっと家にいるっていうのはね、最初はいいと思うんですけど、しばらくするとね、やっぱ景色が変わらないっていうのはメンタル的に負荷がね、結構かかったりするんで、辛くなってきちゃう人もいると思うんですけど、やっぱりこのコロナの問題が終わった後に動き出せる準備をする期間だと思います。この期間はね。だから、プロレスがもしね、コロナ明けて開催されますよってなった時に、こうね、例えば自分のオリジナルマスクで次のプロレスに参戦しようっていう目的が、もしあるとすればですよ。あるとすれば、そういうね、自分のデザイン、してで実際にこう、まあ、お近くのプロレスマスク工房があればそこでもいいですし、まあ、息子とさんに相談するでもいいですし、まあ、していただいて作ると、まあ、もしくは自分でねこうなんかマスクを布で縫って作るとか、いろんな方法で備えておくというのもね、次 の, その、まあ、いつになるかわからないけど、次に備えておくというのはね、別に悪いことじゃないと思いますから。はい。まあもしね、あれだったらやってみるといいかもしれないですね。興味が出ればね。まあそうやって、いろんな方法で、この期間を乗り切っていきましょう。そしてまたいつか、プロレス会場で皆さんにお会いできる日を僕も楽しみにしております。はい。まあそのためにね、まあいろいろやってるんでね、プロレスの話してない。ただ単になんかね、ご飯炊いたりする動画も上がってくると思いますけど、今後。まあでも、すべてを含めてプロレスだから、うん。それも含めてプロレスだから。俺の、このチャンネルは俺のプロレスだから。俺のやってるプロレスを表現してるようなもんだから。まあ、一緒にね、楽しんでいただける方は、ぜひ、チャンネル登録、高評価の方をお待ちしております。それでは皆さん、また、次の動画でお会いしましょう。アースタルエゴ。アディオス。